はい、こんにちは。エアコン職人岩佐です。今日は、マンションの、一室のエアコン取り付けを行っております。ですね、エアコンの配管を通す穴が開いてないので、本体をここに取り付けて、この、フリーパネルっていうこれですね。フリーパネルっていうこの窓枠用の、パネルを今取り付けましたので、ここに配管を通して、室外機をベランダに置いて取り付け工事を行っていきます。